7分でわかる有岡城の戦い。6、10月2日、織田軍は有岡城の総構に侵入します。荒木軍の一部が織田軍に味方して織田軍を誘い込んだからです。城内に入ってからはあっという間でした。町に火を放ち、砦を攻略して有岡城は孤立。勝てないと悟った荒木軍は織田軍との降伏交渉に動きます。村重が信長の元へ謝罪に行くこと。荒木軍の一部の城を明け渡すこと。これらを飲めば城兵と妻子の命を助けるということで交渉成立。11月19日、有岡城はついに開城。官兵衛は無事生還することができましたが、足腰が悪くなりすぎて歩くことができなくなっていました。